踊りっていうのは誰かに所属するものではなくて、要するに踊る人間と見てる観客との間に成立して、間に生まれて初めて踊りと呼ばれる。私は田中泯と申します。ずっと踊りを踊り続けております。まあ踊りはおそらく人類が言葉を発明する以前から存在していたに違いないって僕は思っているんですけれども、まあそういう長い歴史のそれぞれの家庭の、踊りが日本には残っています。そういう踊りそのものの歴史に関心を持って踊りを探して、それは今でも探して生きております。まあそういう過程で私は坂本さんと知り合って、坂本さんの音楽もおそらく人類が始まって以来の音楽というものをやっぱり彼は自分の興味の対象として生きてきたんだろうというふうに思っております。それは坂本龍一から始まったこの作品のイマジネーションだった。タイムっていうのはまあ日本語にはね、タイムっていうのは時とか時刻とか時間とかいろいろ表す単語が言葉がいろいろ違うんですよね。それでそれぞれがニュアンスを違えて持っているんで、ですから時計が示すようなタイムと人々が自分自身がイメージする時間においては一致しないことが多いですよね。そのあたりのことをこのタイムっていうのは表現してるんだろうと思います。まあそのタイムを世界で初めて作品として実現するために僕は今オランダのアムステルダムのこの、まあ、巨大な空間に、その作品に参加するために来ております。ここでこの空間で私たちが、まあ、特にパフォーマーは体で時間をあるいは空間を実感しているわけですね。でその上で成立していく作品だと思います。ですから空間が変わるとおそらく時間時というものはまた変わった姿を見せてくるんじゃないかなと思います。それは私たちの体が観客も含めて体が実は場所と空間を実に感じて大きく感じているからこその話なんですね。ですからコンセプトだけで時間を見せることはできないと思います。観客も時間を持ってるわけですよね。その観客の持ってる時間の感覚みんな違うと思うんですけども、それがここのステージで進行している時間とどう関わっていくかということも実はタイムそのものだと僕は思います。ですから坂本龍一から人類を踊ってくれって言われたんですね。でこれは僕にとってはもうすごくショッキングなくらいに嬉しい言葉だったわけです。そんな人類を踊るなんて途方もないとんでもない要求なんですけども、踊ってみたいと思いました。これは人間の歴史が抱えてきたさまざまな感覚センスと、それからひょっとしたら人間の抱えてきた問題までをも僕がそれを自分の体にですね抱きしめるようにして踊るということだろうと思いました。それができてるかどうかは見る人次第です。始まった
ってからの私の存在、パフォーマーとしての存在というのは、これはもう自分の名前も忘れ、自分の思想や主義も忘れ、ここのダンサー、名前のないダンサーですね、名前のない人って言ってもいいかもしれません。それになるのが僕のもう理想なわけですね。